まずはこちらの写真をじっくり見てほしい。大粒の雨が降りしきるサッカー場で一人の女性がボールを前に立っている。ユニフォームはびしょ濡れだが彼女の表情は驚くほど明るい。むしろこの状況を楽しんでいるかのような笑顔だ。雨なんて関係ない、そんな強さが伝わってくる。実はこの写真には衝撃的な事実が隠されている。何も違和感を感じない人は集中して全体を見てほしい。この写真はどんな状況でも自分らしく輝けるというメッセージが伝わってくるが、どこかにこの写真の秘密が隠されている。その中に隠された何かを見逃していないだろうか。じっくりと凝視してみてほしい。まだ違和感を見つけられない人は画面を2回タップしてから彼女の周りをよく見てみよう。目を凝らしてよくご覧ください。あなたは見つけることができただろうか。分かった人はコメントで教えてほしい。最後にフォローだけ忘れずにお願いします。